皆さんこんにちは。横浜市立大学産婦人科客員准教授の吉方博美と申します。今日はライフステージにおける女性の健康 PMS 編と題してお話しさせていただきます。先ほどご案内させていただきましたけれども、私は横浜市立大学附属市民総合医療センターの方で女性ヘルスケア外来という外来を担当しておりまして、港北区の方では吉方産婦人科というお産の分娩施設を担当しております。でまた、ヘルスケアの専門医としてメディア発信であるとか書籍の筆筆もさせていただいておりまして、神奈川県の未病女子ナビという神奈川県ホームページからですね入れるページがございまして、そこで一つのコラムみたいなものと、あと女性の健康に関する情報を皆さんにお届けするような場を設けております。女性のライフステージと女性ホルモン。まず、女性ホルモンというのがどこの場所にあるか皆さんご存知でしょうか。結構下の方なんですね。恥骨という骨のちょっと上のところに、だいたい空豆大ぐらいの卵巣が右と左に1つずつで、その卵巣から出るホルモンが2つあります。1つはエストロゲン、もう1つはプロゲステロンと言います。エストロゲンというのは結構皆さん聞いたことあるんじゃないでしょうか。卵胞ホルモンと言いまして、美容健康ホルモンですね。女性らしい体つきや肌の弾力、髪を成長させたり、骨を維持したり、血管をしなやかにする、脳の活性化、もう本当にいろいろと本当に美と健康のためのホルモンっていう感じがすると思います。またもう一つのホルモンのプロゲステロンというのは、妊娠サポートホルモンというふうにここに書いたんですけれども、妊娠中のですね子宮の内膜を維持したり、体温を上げたり、乳腺を作ったりで、またエストロゲンの調整役として働いたりします。でこの2つのホルモン、特にエストロゲンについてのお話をさせていただきたいんですが、エストロゲンはですね一生かかって大きな波というのを作っています。この大きな波というのがどのような時期にどういうふうにと言いますと、まず思春期にですね急激に増加します。その後性成熟期はたっぷり出て、更年期の時期になってきますと急激に減少して、で老年期にはじわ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 と下がっていくんですね。これは一生の大きな波ですね。また小さい毎月の波というのもあるんですね。これは月経と月経の間にですねどんなふうにホルモンが変化しているかというグラフを示しているものなんですけれども、先ほどのこのエストロゲンがドーンドーンという2つの波があるんですね。でもう一つ黄体ホルモンというのも排卵後にドーンと上がります。でそれが一気に両方とも下がって月経が来ます。でそれに対する、制御しているのは実は脳から出ているホルモンです。脳から出ているホルモンがこの2つのホルモンを制御しているんですけれども、こういう波というのが毎月毎月起こっているんですね。じゃあもう少しそれを噛み砕いて見ていきますと、どのようなことになっているのかと言いますと、毎月毎月月経が起こるということを知るには、まずこの妊娠の仕組みを知る方が分かりやすいので、妊娠の仕組み、脳の絵がありますよね。で下の方にあるのは卵巣と子宮です。でどのような流れで一つの妊娠までの流れが出来上がっているのかを見てみましょう。脳の下垂体というところから FSH、フォリキュルスティミュレーティングホルモンというのが出ます。卵巣に向けて、卵胞を育てなさい、育たせなさいという指令を下すわけですね。でそうすると卵胞という袋が育っていって、中に卵子が大きくなります。そうすると今度はですね、もう一回また脳の方から LH ホルモン、ルテイナイジングホルモンというのが出てきます。今卵管を上っている白いものはこれ精子です。でこの LH サージというのが起きるとポーン排卵します。排卵した後は赤いですね、ここ出血してるんです。でその周りが黄色くなります。で排卵された卵子と精子はですね受精します。で受精したこの受精卵が向かっている子宮内膜、ここはですねこの黄体ホルモンのおかげでふっかふかになるんですね。でふっかふかになったところに受精卵がたどり着いて、で妊娠が成立ということになります。では月経というのはどうなんでしょう。もう一回いきますね。脳から FSH、フォリキュルスティミュレーティングホルモンが卵巣に向かって出ます。
卵巣の中では卵母細胞という元になる卵子の元になる細胞が大きくなって、卵胞という袋が膨らんで、そこからエストロゲンが出て、で卵子も膨らみます。ルテイナイジングホルモン、黄体化ホルモンですねがまた脳から出始めました。でこの LH ホルモンというのがいっぱい出る日があるんですね。それが排卵日なんですけれど、 LH サージというのが起きるとプシュッと出ました。出血もしますね。中に石体、赤い血がたまるんですけど、その周りは黄体になります。でさあ来るかな来るかな、黄体ホルモンが内膜を増やします。熱くなります。あれ、そういえば精子来ていません。受精していませんね。でそうなりますと、飛び出た卵子、朽ちてちっちゃくなって吸収されます。黄体も白体、ちっちゃくなります。それによって、中の子宮の内膜がですね、もう卵巣ホルモンが出なくなるので、月経として外に流れ出てしまう。子宮内膜が外に流れ出るから月経になるわけですけど、これが月経の仕組みなんですね。毎月毎月この月経が来るという時には、頑張ってお腹の中で何してるのかなっていうと、卵巣から卵子が出てずっとやってるんですよね。でこの、女性のライフステージとエストロゲンの波というのを見ると、小児期からですね思春期にかけて急激にエストロゲンが増え、精子熟期にはたくさんたっぷり出て、で更年期には急激に減り、老年期では少なくなると。でこの大きな波っていうのが一生の波だとすると、先ほどお話しした毎月の細かい波というのもあるわけですよね。で毎月の細かい波というのは、妊娠というミッションのためです。排卵をして、その後内膜を厚くさせて、でそのまた内膜が外に出る月経が起きる、こういういっぱい変化が起きてるわけですけどね、毎月。これは妊娠のミッションのため。一生の波の方はですね、これはなかなかもう変えられない人間の生物学的プログラムだと思います。でじゃあこの大変な、もう本当に毎月毎月こんなことがお腹の中で繰り広げられてるんだって思うと、皆さんね聞いてくださって見てくださってる女性の方は大変なんだなっていうのが自分でもわかると思うんですけれど、じゃあこの大変な月経ってどうでしょう。一生の中で何回月経があるなんて考えたことありますか？実はですね、現代女性と昔の女性では全く数が違うと言われています。昔の女性はね、子だくさんで背中に赤ちゃんも抱っこしておんぶしてますけれども、大体ですね、出産を一生の間に6人すれば、生涯の月経回数は50回ぐらいだったと、多くても100回だった。だけれども最近の女性はと言いますと、まずですね、初経ですね、生理が初めて来る時、もうこれも早まってるんですよね。昔の女性は16歳だった。だけど今の女性って12歳からもう来ちゃうわけですよね。だけどもなかなか出産のところまでたどり着くまでに時間がかかってるわけなので、この間中はずっと月経があるわけです。初経から初産までの期間が長くなった。でしかも出産の回数はとても昔に比べれば減っています。でしかもそこから、50歳のこのね、ここちょっとポイントですけれど、閉経の年齢変わってないんですね。閉経の年齢は昔と変わらないんだけれども、でも初経の年齢が早くなってますから、で出産の回数が減っているので、この赤いとこみんな月経なんですよね。もう450回、非常に多くなっちゃったと。なので月経回数が増えてるって言われています。人間の月経回数は多すぎるんじゃないかとも言われているんですね。京都大学の霊長類研究所ではこんな風な言葉が書かれています。母親の乳を飲んで育つ期間っていうのが人間だったら1年半ぐらいなんですけど、オランウータンは7年、チンパンジーは5年、ゴリラは4年、長いんですね。でなんでこんなにっていうとですね、人類人っていうのは、熱帯雨林を出てサバンナで出てしまうとですね、もうライオンなどの捕食者に出会っちゃって乳幼児死亡率が上がっちゃう。これじゃあちょっと子だくさんにたくさん産まなければっていう、そこがあったんじゃないかっていうふうに言われているんですね。なので人に1ヶ月1回の排卵と月経があるっていうのは妊娠回数を増やすためだった。もともとそもそも論でいけばそうだったっていうことなんですよね。
ですから考えようによっては実はこの毎月のホルモンの波月経というのは女性はそれに翻弄されちゃってるんじゃないかなとも言えます。先ほどお示ししたように脳からのホルモン、あと卵巣からそれに対して指令に対してね、一生懸命卵巣からホルモンが出るわけです。で内膜が厚くなって月経になるっていうこの繰り返しをしているっていうのは実はすごく体には負担になっているはずです。女性ホルモンいいことと悪いこと両方あるんだよというのをなんとなく分かってもらえればと思うんですけれども、エストロゲンが、健康と綺麗の守護神だよねって先ほどお話いろいろしました。ですけれども実は月経回数が多いとですね、そこに関係して例えば子宮筋腫、子宮内膜症、乳がんの悪化であるとか、後ほどはちょっと説明させていただくんですけど、気分不調ですね、イライラ、うつうつで、あと月経痛とかむくみ、乳房痛、便秘、いろいろ嫌なことも可能性としてはありえるわけですね。なので、女性ホルモンの波に翻弄されてしまうと辛いこともいっぱい出てきてしまうと。で女性ホルモンに対してのその疾患と比べ、どういう時期にどういうその女性ホルモンと関係する疾患があるかというのがここに示してあるものです。今 PMS 編というふうにお話をしているので、ちょうどこの思春期から性成熟期に関わるところになってくると思いますけれども、毎月の細かい波に伴って起こってくる、そういういろいろと嫌なことっていうのは実はいろいろあるんですよね。でこの中でもまず月経困難症についてもちょっと触れておきたいと思います。月経困難症、ちょっとね聞き慣れない言葉かもしれませんけれども、いわゆる生理痛です。そういえばわかりますよね。でも生理痛っていろんな種類があるのをご存知だったでしょうか。機能性っていうのと気質性っていうのと2つあるんですよね。で機能性っていうのは特にですね、何かお病気が体の中に、見つかっていない、例えば子宮筋腫とか内膜症とかそういうもののないもの、いわゆるこの右側の気質性月経困難症、気質性何か病気があっての生理痛のではない、そういうのとは違った何もない人のところを機能性の生理痛、月経困難症というふうに呼ぶわけですけれども、そういうその機能性のじゃあ月経困難症って特に病気がないっていうんだったらなんで痛くなっちゃうのって思うと思うんですけれども、そこはですね、月経の時に子宮ってギュって収縮してですね、で中の内膜がそれで剥がれて落ちて出てくるわけですね。でその時に痛み物質であるプロスタグランジンっていうのができます。産生されるっていうふうにここに書きましたけれども、作られちゃうんですよね。でそれで痛みが出ちゃいます。ちょっとお熱っぽくなる方も中にはいらっしゃって、プロスタグランジンって発熱物質でもあるので、そういうものがですね生理の時に出てしまう。でそれが痛みの原因になるっていうわけなんですね。でも全然痛みと関係なく元気に過ごしていらっしゃる方もいますよね。いわゆるここはすごく個人差があると言われていて、プロスタグランジンをたくさん作っちゃうタイプの方もいれば、そこまで多く作らないで特に問題ないっていう方もいらっしゃいます。ここではちょっと内膜症と筋腫についてはお時間の関係上詳しくはご説明できないんですけれども、筋腫はコブで、子宮内膜症っていうのは子宮の内膜と同じような似たような組織が内膜じゃない他の場所にできちゃう、そういう病気なんだなっていうのだけは知っておいていただければと思います。でここではあえてちょっと機能性の方のお話、特に筋腫とか内膜症とかがない方の生理痛にはというと、鎮痛薬であるとか鎮経薬といって、いわゆる痙攣みたいな痛みを抑える、そういう治療薬もありますし、ホルモン薬や漢方薬などでの対処もあります。対処法があるんだということは知っておいていただければと思います。ではここから本題に入らせていただきます。月経前症候群、プレメンストラルシンドローム PMS、 これ結構皆さん聞いたことはあるんじゃないでしょうかね。名前的には結構有名だと思うんですよね。でもじゃあどういうものでどうして起きるのか、また症状はどんなものっていうところまでいくと、意外とちょっとどうだったっけイライラかなぐらいかしら。なのでちょっとここを掘り下げて見ていきましょう。でどんな病気かというとですね、月経前症候群ですからね、月経中の問題じゃないんですよね。それの前までに起こってくるというのが特徴になります。だいたい月経の始まる前、3日から10日の間続く精神的あるいは身体的症状、
気持ちの問題と体の問題が起こってくる。だけれども月経が始まりますと、開始後4日以内には軽快したり、あと消失なくなる、良くなるってことです。いわゆる月経が始まった途端にすごく辛かった症状はスーッと楽になる。ここは実はポイントなんですよね。ちょうどですね、この月経前なのかどうなのかを見るためにどちらかというと皆さんに日々の日誌ですね、生理との関係をつけてもらうというのがこの月経前症候群の一つの診断ポイントになるんですよね。なのでご自身であれおかしいなって思い始めたら、本当にこれ私月経前なのかな、それとも関係ないのかなっていうのを見るためにちょっと日誌をですねスマホにちょっとね記入してもらうだけでもいいのでつけていただけるといいんじゃないかなと思います。じゃあどんな症状なのかと言いますと、ここにはもういっぱい書いてあるんですけれども、情緒不安定、イライラ、抑うつ、不安、眠気、集中力の低下、もう本当に眠くて何もできないという方もねいらっしゃるんですね。食欲不振で、その逆に過食、たくさん食べちゃう、めまい、倦怠感、だるいということですね。お腹が痛い、腹痛、頭痛、腰痛、むくみ、お腹の張り、乳房の張り、もうほんとたくさんあります。もう多々ですね、多種で、このような症状が本当にその月経の前ばかりですね、そこばかり起こってしまうかどうかがポイントになるわけですね。じゃあなんで起こっちゃうのかな、原因って何なんだろうっていうと、残念ながら実ははっきり解明されているわけではないんです。ですけれども、どうやら月経に伴う女性ホルモンの変化とですね、あとはストレスとか生活習慣とか、そういうことがどうも関係してるんじゃないかなというふうには言われています。先ほどまで一生の大きな波と毎月の小さな波というのがあるよっていうお話しましたけれども、まさにその小さな波のちょうどホルモンがふーっと引いていくとこですね。エストロゲンと黄体ホルモンが急激に増えて、その後それがまた引いていくっていう、大きな波がそこに訪れるわけですね、月経前に。それが原因の一つじゃないかというふうには言われています。またこの個人差が大きいんですね、症状はね。ただ、一番多いのはここに書いてあるようにイライラですね。イライラは多いです。なんだかおかしいな、イライラするから生理前なのかしらみたいなね、そういうことはよく皆さんおっしゃいます。で、あとはお胸が張る、これもよくあるんですよね。プロゲステロン、黄体ホルモンの影響が強いかなというふうにこれは言われています。で、甘いものを食べたくなるとかね、食欲が増す。で、ここら辺はですね、もう本当に個人差です。甘いものじゃなくてしょっぱいものが食べたくなる方もいます。ポテトチップの爆食い1袋全部食べちゃいたくなるんですみたいにおっしゃる方もいるし、ただそういういわゆる過食だったり、食事の取り方の変化ですかね、そういうのを結構多く見られます。で、あとはここに書いてある先ほどねお話し示したような、もう本当に多々あります。で、これらの症状に対してどのぐらいの人が困っちゃってるかというとですね、日本人女性の中等症から重症、もうとにかく日常生活が送れない、例えばもうそれが毎日なのか、あとは学校とか職場に行く時だけしんどくなっちゃうのか、そういういわゆる日常生活の支障が出ている程度によって中等症、重症というのが決まってくるんですけど、5%、5.3% と言われています。で、また20人に1人が悩まされちゃっているんだよっていうふうにデータもあります。結構この20人に1人っていうのは見過ごせないですよね。我慢している方もねいらっしゃると思うんですね。なので結構この中等症や重症じゃなくていろいろあるけど何とかしてうまく乗り越えてるから平気平気ってやってる方もきっといらっしゃるんでしょうね。でもとはいえそれがですね日々月経前になってくるとしんどくなるっていうのは、症状が少ないとはいえ皆さんにとっては結構問題点になってくるんじゃないかなと思いますね。で、ここに書きましたけれども、治療も何にもしていない日本人女性って180万人もいるんですって。頑張り屋さんなんですよね。じゃあその PMS ってどんな治療法があるんだろうっていうところをご紹介します。まずは薬物療法です。そう、ちゃんとね薬物療法あるんですよ。で、まずはこれです。いわゆるその小さい波、
月経前に訪れるホルモンの波をですね抑えるっていうそういうイメージの治療法になってくるわけですね。排卵抑制療法というふうに書いてありますけれども、低エストロゲンプロゲスチン製剤、いわゆる低用量ピルというふうに一般的に言われているものです。排卵を抑えてホルモンの変化を少なく。だけど妊娠したいなと思う方にはこれ使えないわけですよね。なので、まだまだちょっと先かな、妊娠はこれからかなという方にはとてもぴったりという治療法になります。症状に対する対処療法としても、本当にもうね対処療法なんですよね。痛みに対して痛み止め、鎮痛剤ですね。でむくみに対してとか、精神症状はもう精神安定剤とかですね、もうそういうふうに諸々にもうこれそれぞれっていうことになってくるわけです。また結構この PMS 漢方薬が意外とですねいい役割を示していただいてます。これもですね症に合わせてです。あと症状の症というのではなくて、この症というのはその、PMS に悩んでいる方の体質みたいなものを漢方学的に考えてお薬を選択するということになります。でここでちょっとその低用量エストロゲンプロゲスチン製剤のこともお話しすると、今言ったようなその細かい波をなだらかにして制御抑制、調整、そういうふうにすることが PMS に有効というふうに言われている治療法なんですね。で女性ホルモンを調整制御する薬剤としては他に、どんなものがあるかというとこんな感じです。低用量のエストロゲンプロゲスチン製剤以外にも偽閉経療法であるとかジエノゲスト、レボノルゲストレルですね、こういうものもあります。ただですねその方のその時の状況に合わせて使うことになるので、妊娠とか閉経の状態に作り出すというね、ちょっといわゆるホルモンをこちらからしっかり調整していくっていう治療薬になってきます。ではセルフケアはどういうふうなものがあるのか。これ実はとても大切です。PMS 生活習慣とも関係があって、もちろんその女性ホルモンの変化も一つの理由と言いましたけど、他のことも関係するんだよということが分かっているので、セルフケアは大切ということは皆さんも知っておいていただければと思います。まず生活改善ですね。どうでしょうかね。昼夜逆転気味になっていたりとか、すごくその睡眠不足、ちゃんと寝れてないとかですね。で、どうですかね。運動全然していないとかあるんじゃないでしょうかね。で、眠いからとにかくとりあえずカフェインってやって、一生懸命頭をクリアにして仕事しなきゃみたいになってないでしょうか。それが意外と PMS の原因になってたりします。PMS の治療というふうにもここに治療というふうに書いてあるのはそれだけ生活改善が大きくその PMS を良くしてくれる一つのいい治療法になるということが分かっているからですね。でここに有効性が示されている方法って書きましたけれども科学的根拠があるセルフケアというふうに考えていただければいいですね。呼吸法であるとか有酸素運動、ヨガとかジョギングとかでアロマテラピーですね。これ本当にちょっと気晴らし程度っていうことではなくきちんと PMS が良くなっているんですね。なのでちゃんとですね自分でセルフケアをすれば良くなるのかなということは知っていただければと思います。ストレスを軽減させるリラックス時間を作るとか朝食をしっかりとる、こういうことももちろん大切です。食事も大切です。で PMS に良い食べ物なんていうふうにですねちょっと例えばスマホで検索しますともうたくさん出てくるんですよね。で情報がもう氾濫しちゃっててこれってさっきダメって書いてあったんじゃないとかね、そんな感じになっちゃうわけです。でなかなかちょっと本当にいいのはどうなのっていうのが分かりにくい、情報の氾濫をどう抜けていくかっていうのは女性ホルモンの波を乗り切るといいますか乗っていくのにもとても大切な、方法だと思うんですけどここにあるセルフケアの食事として判定的に有効ですねって言われているのは実はカルシウムだけですね。でおそらくって言われているのにビタミン B6 やチェストベリーっていうのがあります。でも、例えば残念ながら有効じゃないって言われちゃってるものもあります。ただこれからもうちょっと試験をしていけばいろいろと結果が出てくるんじゃないかな。これからの分野のものももちろんあります。カルシウムがいいっていうことをねなんとなくこれは知っててください。あと日本人女性ねカルシウム足りてないんですよ。厚生労働省の食事のね栄養調査の中でも若い女性ほどカルシウム摂取足りてないこと分かってます。ぜひぜひ皆さん一生懸命乳製品からでもいいです、小魚からでもいいです、カルシウム取ってくださいね。
今注目されている PMS のセルフケアのうちでもサプリメントが登場したんですね。こういうものもぜひぜひ使っていただければと思ってちょっとここで紹介させていただきます。まずビタミン E の一種ガンマトコフェロールから代謝されるガンマ CEHC というのが、むくみを解消する成分だということが分かっています。またエクオールってご存知ですか？エクオールちょっとお話しすると、大豆イソフラボンが、腸内細菌によって代謝されて出来上がる物質なんですけれども、エストロゲンですね、女性ホルモンのエストロゲンにとても似ている構造を持っていまして、すごく弱くではあるんですけれどもね、女性ホルモン用の働きを体の中にしてくれるという、大豆イソフラボンの代謝産物です。でそれを代謝できる人とできない人っていうのがいるんですね。腸内細菌を持ってるか持ってないかで違っちゃうので、その賛成者、いわゆるエクオールを作れる人というのは PMS の精神症状が軽いというデータがあるんですね。でまた PMS に有効な栄養素、先ほどねお示ししましたカルシウムで、このガンマトコフェロールとエクオール、カルシウムを3つしっかり組み合わせたサプリメントも登場しております。こういうのを使うのも PMS のセルフケアとしては有効なんじゃないかなと思います。ここまで PMS と上手に付き合うコツというところでいろいろとねセルフケアの話もしてきましたけれども、いわゆる自分の体、女性ホルモンに翻弄されないで上手に波を乗っていこう、じゃあどういうふうにしたらいいんだろうというところをちょっと基本に立ち返りながらまとめでお話をさせていただきますね。やっぱりですね、運動、食事、睡眠っていうのは大切です。これがいわゆる体の機能を上手にうまく守っています。運動で新陳代謝を高めて規則正しい食生活をすること、良質な睡眠をとること、こういうことはとてもですね大切だということをもう一回改めてね考えていただければと思います。あとやっぱりですね、ストレスフルな日々毎日ですね。なかなかこの明けないコロナの感染下のですね大変な中、皆さんきっといっぱいストレスを抱えていらっしゃるんじゃないでしょうかね。ですけれども少しずつ、もう本当にちょっとだけでもいいです。できるだけご自分にとって楽しいこと、気持ちのいいことを探していただいて、で実践していただきたいですね。体調に合わせて無理なく、でもそういうところをちょっと時間をですねあえて作る、楽しいこと、気持ちのいいことを探してみましょう。でも困ってしまいましたら、ぜひ我慢しないで私たち女性ヘルスケアの専門医にご相談ください。日本女性医学会ホームページというところから相談先を見つけられますのでね、ぜひぜひ見つけてご相談くださいね。はい。最後のテイクホームメッセージになりますけれども、皆さん毎日非常に忙しい日々を送られて、またこのコロナのね感染の中でとてもストレスフルな毎日なんだと思います。で中でもぜひちょっとでもいいですので心の余裕を持ってですね、楽しいこととかストレス解消できる時間を見つけられるようにね過ごしていただければと思いますし、私たちのような女性医学の専門医を、いわゆる女性ホルモンの波乗りのパートナーにしていただいて、でぜひ自分のねホルモンの波に翻弄されずに上手に乗りこなす、そんなイメージで過ごしていただければと思います。ご清聴ありがとうございました。で、皆さん神奈川県の方に事前にですね質問がある方はどうぞということで受け付けていたんですけれども、でPMS に対してのことでご質問をいただいているので、ここでご紹介させていただいてお答えさせていただこうと思います。読ませていただきますね。PMS の辛さがあるとき、周りとうまくやるためのコツはありますか？ですよね。まずやっぱり PMS って毎月毎月生理が来る、でもその半分ぐらいはなんだか体調が悪い、きっと皆さんそういうところでその体調の悪い時期に、例えば会社で今度自分がプレゼンしなきゃいけないとかですね、どっか遠くに出張行かなきゃいけなくて乗り物ずっと乗ってなきゃいけないとかですね、そういういろいろと嫌な
状態といいますかに訪れてしまうのをどううまくこなしたらいいか、きっと一番の悩みだと思うんですよね。で、職場のそのムードにもよると思うんです。どういうメンバーが揃っているのか。例えばそうですね、自分以外が60代とか50代後半のおじさんばかりだったらばやっぱり言い出しにくいですよね。私実は生理の前なんで調子が悪いちょっと言い出しにくいですけれども、これはですね、会社そのものの全体だったり、職場そのものの全体の問題になっちゃうかもしれないので、おすすめとしてはまず一番喋りやすい、一番近くにいる、上司の方にちょっとお願いがあります。私はちょっと月の半分ぐらいは体調が悪い時期があるんですっていうのをあらかじめちょっと相談しておくのはいかがでしょうね。で、それに合わせてうまくお仕事は続けていきたいので、一緒に相談に乗ってくれますかって言って初めのうちにちょっと言っておくっていうのはありじゃないでしょうかね。いきなり辛くなってからどうしようって相談するよりは早いうちに言っておくっていうのはあると思います。で、あとは分かっててもらうことによって逆に自分がだから我慢しすぎないでいいなっていうのはあるかもしれませんね。もし上司の方が女性だったら特にちょっと今生理中だからとか生理の前のしんどい時だからっていうところをぜひぜひ分かっていただけるようにお話をする。で、あと最近はですね、産業医の先生を抱えていらっしゃる会社って増えてきてます。で、ぜひ産業医の先生にそのあたりは相談をしていただけるのが第三者が入る方がいいですよね。職場の中で直接自分の仕事を関わる上司に、お話しするってちょっと言いづらかったりしますね。でも第三者の方が言ってくれることによってマイルドに上手にまとめてくれたりもします。で、そういうところに相談もありかなと思います。あとはそうですね、我慢ではなくその PMS から解放されるいい体づくりをしていく、それはやっぱり基本のセルフケアにあるのかなとは思います。職場って結局はムードを作っていくためにもともとの関係性みたいなものもあるので包み隠さずじゃないんですけどね、上手に自分の体のことを分かってもらえるようにお話をしていく、ちょっと大変ですけどそういうふうに付き合うといいと思いますね。で、もしいろいろな、そうですね、スケジュールを立てられるのがすごく早いうちに立てられるんであれば、ご自身の生理日誌ですね、月経の状態に合わせてここの時期はちょっとやめとこうとか、ここの時期だったらやれるな、いわゆる月経が始まってから排卵までの間の調子がいいようであれば、そこにいろいろとですね自分にとって大切なスケジュールを入れていくとか、自分でのスケジュール調整ができるんであればそういうことは大切かなと思います。はい、以上になります。長い時間になりましたけれども皆さんのこれからの生活にお役に立てればと思います。それでは失礼いたします。